ロミオ、ロミオという名をお捨てになって、バラと呼んでいる花を別な名前にしてみても、美しい姿は変わりはしないわ。だから、ロミオという名をやめたとしても、あなたはそのままあなたのはず。受け取ります。お言葉通り。恋人と呼んでください。それが私の新たな名前。なんかめちゃくちゃうまくね？え？なんでだ？土の森番とやったときはめちゃくちゃ大根だったじゃんか。相手役が違うせいでは。それだけでこんなに変わるのか？変わっちゃったんですね。おう、ジュリエット、我が妻。何故アンさんはそないに美しいのや？死神までもが。あんや汗こけたバケモンがこの暗闇にジュリエットを閉じ込めようとしてるんか？なんでいきなり関西弁なんだ？僕は水の精霊様ですので。あの関西弁のおっちゃん、最後の最後でやってくれたな。私はいつまでも君のそばにいます。君の隣のこの場所を永遠の安住の地と定め、決して離れはしません。愛する妻よ、誓いの口づけよ。たとえ死神といえども、私たちを引き離すことはできないのです。私のジュリエット。共通語に戻ったな。プロンプターを無視してるんじゃないでしょうか。そんな気がします。ってください。どうか、私はここにいます。口づけを。そこにまだ毒が残っているかもしれない。あ、人の声が。急がなければ。おう、この胸がお前の鞘。そこで眠って、そして私をロミオの元に。将軍、水落ち先生、聞こえる？すごい拍手だよ。すごいぞ。こんなにウケるなんて思わなかった。ハムラ、今までで一番良かったぞ。ありがとう。水落ち先生、ありがとうございました。